写真拡大。下半身の張りで離脱中のヤクルト中村悠平捕手31が25日の開幕戦対阪神京セラに間に合わない見込みであることが、懸命に状態を上げるよう努めてきたが、未だに埼玉戸田球場での2軍練習に参加しておらず、開幕1軍は絶望的となった。中村は昨季正捕手として123試合に出場、日本シリーズでは MVP を受賞し、20年ぶりの日本一に大きく貢献した。今季から背番号を27に変更。さらなる活躍が期待されたが、今月上旬の練習時に下半身の張りを訴えたとみられ、復帰に向けて調整を続けてきた。現在、一軍に同行する捕手は兼任コーチ補佐の島、28歳の松本直、23歳の古賀、19歳の内山壮がおり、中村の穴を埋める。